さらに強くなってしまったな。かの者の傷を癒したまえ。かの者の傷を癒したまえ。かの者の剣となれ。
としても突破する。これでどうだ。いやはっ。訓練の成果が出たな。力が湧いてくるようだ。
ブルトマイフブケ来光のスキルガテ傷を癒したまえ。力が湧き上がってくるようです。かの者の傷を癒したまえ。